この動画はどうしてもタンスミミック2体でガルドドン4が倒したいというプレイヤーの執念による世界で最も非効率的なガルドドン討伐動画になっています。ガルドドン4を倒したいよと頑張ってる人はすぐに停止ボタンを押して別の動画を探してください。もしやってみたいというド変態なあなたに、私たちがたどり着いた構成はこんな感じです。メイン火力をタンスミミックにお願いし、蘇生を天地が毒の付与魔法使いが担当しています。毒を付与するために探検の海賊や旅芸人でも試してみましたが、近づいてバイパーファンブをすると巻き込みで倒されてしまったり、光の波動で即解除されて毒を入れに行くタイミングが遅れるので遠距離から毒を入れられ、なおかつ雷耐性が盛りやすい魔法使いになりました。詳細な装備については動画の最後でご紹介します。何はともあれ早速実際の戦闘動画をどうぞ。こんにちは、シュウです。戦闘時間がとても長いのでちょこちょこ補足説明を入れていきますね。この戦闘で一番の課題だったのがタンス同士の巻き込み事故です。早速この2人が同じ位置にいるのが NG なのですが、基本的には1タンスに壁をしてもらって引き離しながら戦えます。タンスミミックのスキルはチェストーに限定していて、ニードルマンバッジの効果で約 400×6 発のダメージを入れてくれます。さらにバイキルトや会心を合わせると木星とは思えぬ破壊的な火力を出してくれます。できるだけ引き切りたいですが2タンスくっついてるので一人受けを考えてます。死ぬのを覚悟しましたが生き残りました。ここでタンスが必殺を引いたので彩花を即使いました。ユーライザバッジも強いのですが一撃しかカバーできないので多段や巻き込みをカバーするためにウルタムバッジを装備しています。可能な限り彩花に合わせてヒューザも使いたかったのですが、今回は開幕から間もなかったのでまだチャージが溜まっていませんでした。ちなみに魔法使いは光と風の宝珠が力戦区のためヘレとメラ以外の呪文を完全に封印しています。確定死なので無駄な防御ですが生き残ってしまいました。ラッキー。この無駄防御は本当に無駄でした。しばらく同じ状態が続くので口数が減ります。ここでじゃないかが行動キャンセルして岩石を避けました。賢い。
75%を切り竜巻が始まりました。タンスたちはこの竜巻にとても遊ばれるので、ぜひ注目してご覧ください。突然の1号チッケもいただきました。モンス構成のバトルはこうやって不意に可愛いが発生するからやめられません。岩石に続きジャナイカは雷攻撃も避けていきます。賢い賢い。説明が遅くなりましたが、私はおぞましい雄たけびの耐性はないので巻き込まれないようにさっさと逃げます。時折天地がおかしな動きをしてるのは全て弱小回線のせいです。あしからず。飛ばされてもタンスは壁位置に戻ってきてくれます。かわいい。ここで名前が黄色くなったので、そろそろ装備の持ち替えを考え始めます。前半は呪文燃焼速度と暴走率がついた探検でしたが、後半からは魔法系解除が2段ついた探検を使用します。両方とも防衛軍で入手したエレガントポイズンですが、同じ条件のベーレタガーも持っていて、毒が入りやすいならどっちでもいいと思っています。ただ魔法が通らない間は不気味な閃光やファランクスを頻繁に使うので、少しでもチャージタンスクがかかることを祈って私はエレガントポイズンにしています。武器を持ち替えました。魔法が入るうちにベレをかけたかったですが、コマンドをミスって間に合いませんでした。魔法カンタが始まったら今のように不気味な閃光かバイパーファングで攻撃をします。
までの時は近づけないので、ほとんどゴミのような存在になりますが、床や竜巻の密集地からガルドドンを移動させるため、階級を上げて踊りのような動きを始めます。毒を入れるのがメインの仕事ではありますが、賢者もいないこの構成では自分で魔法カンタを剥がさなければなりません。魔法使いの攻撃力ではどう頑張っても準必中ラインには届かないので、無理に攻撃力を上げず、ミス前提で2分の1の確率で1ダメージが入るのを狙い、短剣で攻撃します。魔法カンタが剥がれました。そうしたら前半と同じようにタンスの背後から攻撃を入れるように動きます。タンスもフォーメーションを意識したのか前に立ってくれました。ここは床が迫ってきてるので早めに当たります。今は魔法カンタが剥がれてる貴重な時間なのでたくさん攻撃しておきたいですが、自分に覚醒が入ってるかわからずメラゾーまで一旦様子見してます。入っているのが確認できたのでメラガイアを打ちました。また魔法カンタを使われてしまいました。壁が成立しているので魔法カンタを剥がしに行きますけど失敗。またしばらくゴミになります。タンスミミックが床を踏みそうなので蘇生しようか迷ってました。イルーシャを使いに行こうとし死にました。今回は時間経過により魔法カンタが自動解除されました。ところでこの魔法使いメドロアを一度も引いてません。同じ条件でも頻繁に引く回もあったのですが、なぜだろう。
の空間に入ると毒が解除されるので即入れます。これで私の仕事は終わりました。と思ったらまたこの世に生を戻されてしまいました。神速って気持ちも焦りますよね。百戦錬磨技、行くぜ。ここに来てやっと引いたメドローアをキューザに横取りされた悲しさは私しか感じてなかったでしょう。飛んでったと思ったらドルタムの上に。そこは君の家ではないんだが。対価が合わさり絶好の攻撃チャンスと思ったら分散に駆け寄ってくるタンスと鬼ごっこになってしまいました。なんでそんなに卑怯なんだ。ガルドドン。残り1分。あとはひたすら勝利を祈ります。
最後に装備やスキル配置をご紹介します。まさか魔法使いでオスクトルローブを使う日が来るなんて想像もしてませんでしたが、攻撃魔力の錬金がついた体下装備だけ買い足しました。アクセはこの1ヶ月半いろいろ付け替え、行動のしやすさを優先して顔はマーシャルピアス、鬼神の眼光と無限魔王のテンション上げセットを試したりもしましたが、期待するほどテンションが上がらないのと、テンションを生かす前に潰されてしまうことが多かったので、最終的に呪文暴走による火力貢献を選びました。心装備は動画内では使ってませんが、分散をフォローするために勇者をつけてました。探検と魔法のスキルはこんな感じです。探検スキルの160以降にセットできるベレケー呪文の成功率はつけていなくても失敗することがなかったので、応答率に置き換えました。魔法スキルから超魔力覚醒も外しています。私のタンスミミックは雷耐性を 100% にはできないので、もともと揃えていた不思議なボレロセットで混乱、呪い、封印耐性を積み、アクセとスキルでできるだけ素早さを上げました。弓と腕には会心錬金をつけています。ドルタムを発動した時に火力が出せるよう顔は魔剣の仮面にしています。指輪は完成してません。魔除けの鈴はお気持ち程度なのでパワーチャームでも良かったかなと今更に思っています。天地とタンス1号の装備はこんな感じです。天地のスティックは羊雲から奇星のスティックに変えました。1号は雷耐性を 100%、アクセも耐性装備になっているので力スキルを習得し攻撃力を上げています。天地の錬金効果などが気になる人はアストルティアでトーマを探して聞いてください。それでは長くなってしまいましたが、ここまでご視聴ありがとうございました。皆さんもぜひ淡々構成でバトルを楽しんでみてください。